不平等に人を助ける。悪人が嫌いだ。更地みたいな想像力と感受性、一丁前に息をしやがる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。Ini bencana. 自分の良心に従って人を助ける。不平等な現実のみが平等だ。人生、後悔、知識、人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性、一丁前に息をし知らず恵みなんて病気を失ってた。人生、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。払います。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが気を失ってた。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従って人を助ける。
強くなるんだ。そのためなら何だって。Initiate retreat. Understood. 悪人が嫌いだ。一丁前に息をしやがる。疲れた。神産、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。自分の良心に従って人を助ける。強くなる。そのためなら何だって。人生の後悔、人間の感情が呪いの源になる。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。Turret has been destroyed. Backup. Understood. 悪人が嫌いだ。サラチミデーの想像力と感受性で Understood. 一丁前に息をしやがる。生きている。法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられる。自分の良心に従って人を助ける。神産、後悔、恥辱、人間の呪いの源になる。やってやる。
強くなるんだ。 Retreat. なんだって。 Very. である。想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。Your team destroyed a turret. 何秒気を失ってた。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源に。 Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。 よくやった。何秒気を失ってた。 Gather up the Lord. Request backup. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 めぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかで物音と生きている。 An enemy. 全部払えたか。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Ini bencana. Understood. Saki ni towerを押す。
悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Our turret is under attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従う人